きな内臓は、はい、どうも、やすこです。ありがとうございます。今回、アンアンアワードを受賞させていただきました。何やらリプライ部門っていうのがあるそうですね。ありがとうございます。自分はちょっと SNS で結構 X も頑張ってて、炎上しないようにとかめちゃくちゃ意識して、一文字一文字すごく意識して投稿するんですけど、リプライが全部はいしか来ないのはどういうことなんでしょうか。でもリプライ部門いただきました。ありがとうございます。やった。はいって私もよく言うんですけど、特にあれ意味も何もこもってないので、あの温かい言葉をいただけると嬉しいです。ありがとうございます。金パンか、どこに肩書きたいかな。金パンか、ピカピカだからな、敵に見つかっちゃいそうだな。一旦黒に塗りつぶして倉庫にしまいますちょっと良くないですかね。窓際に、はい、はあ、やっぱりもう今年は上半期ブレイク芸人ランキング1位を取らせていただいたのが、去年が総合で4位だったので、今年はちょっともっと上に行けて嬉しかったです。ありがとうございます。SNS を頑張りたいですし、ドッキリをかけられない1年にしたいなって思って、心が持たないですね。はい、ドッキリかなって思ってロケしてたら、ドッキリじゃなくてなんかずっとふわふわやってたりとかするので、なるべくドッキリにかけられないような1年にしたいなって思っています。フリじゃないです自分やっぱヒップホップとかフォーロックが好きなので、好きな音楽を語りたいなって、語るというかここがいいよねみたいなのをおすすめしたいな。逆にその読者の方からも、こういう曲がおすすめっていうのを言われて、それを聞いてその感想を言ってみたいですね。はい、今おすすめのアーティストは、NF ゼシオさんで、九州出身のラッパーさんなんですけども、奇数の月にライブやってて深夜に見に行ったりしてて、おすすめの曲は Bad Vibes Only というアルバムが全部いいんで、ぜひチェックしてみてください。はい、